言い過ぎでしょ。これで日本酒を温めます。よいしょ。温めちゃう。どん兵衛タイム。さあどん兵衛食べよう。そして音すごい。ちょっと熱いかな。ちょうどいいね。いいんじゃない。いただきます。おいしい。どっかに七味があったね。七味入りましょう。おいしい。星空がめちゃめちゃ綺麗です。はい、皆さんはい、車中泊モードにしました。今からね少しだけ車内でワインでも飲みたいと思います。今日のお昼に食べたおつまみの残り、これをおつまみにしながらいただきたいと思います。もうね、車の中も寒いから着込んでる毛布湯たんぽこれ100均で買ったやつ、結構あったかい。じゃあいただきます。すぎる。何これ。金が死んで
こに飾っちゃった。よくないこれ。いただきます。おいしい。外はねマイナス6度とかだったさっき。おいしい。じゃあもう少し練習をしてから休みたいと思います。おやすみなさい。また明日。おはようございます。マイナス2度。昨日の夜はねめっちゃ寒かったです。もう寒くてね寝れませんでした。はい、今ね多分7時半くらいだと思うんですけど、これから昨日の残りのカニ味噌汁を使ってお雑煮とあと雑炊を作りたいと思います。お待ち。椎茸が1個あったのでこれを使ってみましょうかね。これをねここに汁を入れてまんまやっちゃいましょう。その量が入れる。で残りをおじやにしよう。冷凍がなってきました。面白いこれが美味しそう美味しそう。もうちょっとかな。ちょっと火が強いかな。今日のコーヒーはドイトンコーヒーカルビーネとオレンジジュース 6%。コロコロ大根いぶり風。美味しい。めっちゃ美味しい。卵入れます。美味しそう。美味しそう。何入れちゃうか。何入れちゃう。うわっ。じゃあいつもの刻みに入れます。はい、まだコーヒーができてないけど
こんな感じで美味しそうです。お雑煮とおじや。じゃあいただきます。寒いなやっぱり。でももうマイナス1度に上がった。マイナス1度に上がったっていうか、夜は本当マイナス10度ぐらいだったんじゃないかな。寒すぎてな。はい、じゃあおかゆ、おじやもまだカニが入ってる。いただきます。美味しそう。うまい。コロコロ大根食べてみようか。美味しい。本当はね、黒豆とかね、数の子とかここに置くはずだったんだけど昨日おせち一式ほぼ忘れちゃって最低よね。めっちゃ出汁が効いてて美味しい。もうめっちゃ美味しいでしょこれ。あったまるわ。いい感じであったまった。いいんじゃない。いいと思う。いただきます。今日もいい天気です。昨日はめっちゃ寒かったんですよ。ここはね、12時にチェックアウトなのでめっちゃゆっくりできます。まだね、9時過ぎなんでゆっくりもう一回お茶が飲めます。汁はねこんな感じ。アディロンタ。キリッとしてる。きれい。
皆さんおはようございます。今ね、ナインベースさんを出発しまして、これからどこに行こうかなと今考えている途中なんですけれども、すごいいいですね、サイトで。お天気も良くてですね、充実した、キャンプとなりましたはい、規模自体すごい小さい規模なんですけども、7組ぐらいしか入れないんですけども、一つ一つのサイトが特徴があって素敵なサイトでした。1キロ先右方向です。こっちでいいのかな。私が泊まったサイトがですね、小川 A サイトって川沿いに2つサイトがあるんですけども、そちらの方のちょっと広めのサイズのサイトだったんですけども、めちゃくちゃ小川の流れがねすごい綺麗で、なんかねすごい幸せな気持ちに浸れました。思った以上にすごい素敵な場所で、もうずっと朝から晩までね川のせせらぎが聞こえて、もうすごいマイナスイオンがたくさんっていう感じで、素敵な場所でした。でね、あとねちょっと気になったのが林間サイトって言ったかな、木がちょっと生えてるところで、次回もし来るときはカーサイドオーニングをね、そこの林間サイトの方を予約して入れればなと思います。はい、なんか夢の吊り橋っていうのが近くにあったので寄ってみました。はい、ちょっと外に出て渡っていきたいと思います。はい、ではお願いします。お取りします。せーの、2本1、はい、お手びの笑顔で。はい、こんな感じです。天気今日はヤマメ料理。湯布院の道の駅に来ています。はい、今ですね湯布院の道の駅に今止まってるんですけども、大分道湯布院のインターチェンジはもうすぐそこなんですけど、高速道路入る前にちょっと寄って休憩したいなと思って、サービスエリアがないんですよ、パーキングしか。なのでここでちょっと目新しいものはないかなと思って寄ってきました。で、こちらのね湯布岳工房、甘いものをね食べてから帰りたいと思います。うまい。今回もご視聴どうもありがとうございました。また次回お会いしましょう。バイバイ。